どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのげんです。オレ色に侵食した食パン、縮めて食パンを提供するさやです。縮めてポケモンみたいなやめろよ。言いたかった。何縮めて食パンって。縮めて虫歯ムパン。虫歯ムパン。怖っいや、まあそんなことは置いといて、ここ皆さん見覚えのある場所だとは思うんですよ。なんとなくこの座ってるものの感じは、ここの壁を使ったことがあるんですけど、あるんですよね、このチャンネルでもね。そう、夏目さんち引っ越しました。パパまだローンが。まあそうなんですよ。やっぱ引っ越したっていうと 50% 正解みたいな感じなんですけど。語弊があるってこと？いや、語弊はない。引っ越してる Now みたいな。もうだいぶ前のこの動画、メインチャンネルのこの動画で、そうだ、この動画でなんか書いたもの買うみたいな話してて、っていうのがあって、で僕が確か家というかスタジオを借りたんですよ。スタジオ兼事務所みたいな、夏目さんち含めて、夏目さんちのスタッフのメンバーみんな含めて使う事務所を購入しましたという動画を出したんですよ、以前。いや、そうですね、ちょっともうここ時系列出しといて、今ね遡ってる。そう、ちょっと今時系列がややこしいことになってる。だからまず僕が書いてしまったっていう起点まず原因ね。でその書いた後に実際買いましたという、でルームツアーの動画が多分チーナッツの方で上がってる、まあ、ルームツアーをして、でそれ以降ちょっと夏目さんちの一部の動画だったり、あとはチーナッツチームのメンバーでやってるチャンネルだったりで主に出ることが多かったこちらの場所なんですけども、ようやくこちらの事務所のリフォームが完成しました。イエーイ、やっとよかった、無事終わってよかった。でそんな中で、ついにこの事務所がね新しくなったので、せっかくなのでルームツアーをまだなんか全然片付いてないし、そう家具とかもう特にないんだけど、まあせっかくなのでまず第一のファーストインプレッションを皆さんにルームツアーでお届けできればなと思いますので、実際この後夏目さんちの動画でも今まで家だとできなかったことをここでやりたいなと思ってて。そうだね、ちょっとでかいセッティングをしなきゃいけないとか、なんかでかいものに書いたりちょっと変わったものに書いたりとか、そういうの今までやりたかったんですけど、ちょっとそれをねしばらくこの事務所が使えずできなかったので、今後の夏目さんちの動画では結構ここでの撮影も増えるかなと。そうだね、でそんな感じで今からここのルームツアーをやっていきたいと思います。というわけで事務所です。なんだなんでその親戚のおばさん家来たみたいな感じになってる。いや、なんかちょっと、せっかくこの曲だからさ、シミュレーションしてあげようかと思ったの。いやでもね、ちょっと待って、もう今これ、玄関なんですけど、ちょっといらっしゃいませ。やばくないこれ。もう玄関こちら匠の力で下駄箱を外しました。いや本当に下駄箱いらんくないかってなって。いや、そうここまで下駄箱だったんだよね。こういうなんか鏡付きの、まあいろいろねしまう用のやつあったけど、別に住むわけじゃないから、そう別になんかさ来てみんなすぐ帰ったら別に靴箱いらんやんっていう。そうだから一旦外してるんだけど、もしかしたらなんか棚を置いたりつけるかもしれない。そうだね、なんか掃除用具箱的なのはでも欲しいね。かもね。ということでじゃあお邪魔します。こことかはもう完全に壁紙とかをなんか青系というか、なんかね、おくすみブルーみたいな。そう、おくすみブルーだわ。ここのトイレは変わってないですね。ドアは変わってるんだけど、なんかすごいトイレなんだこれもしかして花見動画で使った花がここに置いてある。ベベがね、なんかこれやめようよ、捨てないでよ、やめてよっつって。なんかベベさん普段いろんなもの捨てたがるくせにさ、花にだけはね、造花にだけやたらこだわりがあって、なんかね、そしたらここに刺さってた。そういうことです。はい。で、まあこれあんま変わってないとこからいきますか。そうだね。でもここもね、実はなんか床と壁紙は張り替わってるみたいですね。ここはあっさりこんな感じで、ただめっちゃ綺麗ですね、もうすでにここが。で、あとここもあんまり今片付いてないので映せないんですけど、ここもね、ここ今ちょっと、ここも一応ね撮影スペースとして開けようかなと思ってるんだけど、ちょっと今ちょっといろんな荷物がたくさん。ちょっとごめんなさい、段ボールあたりにモザイクをかけていただいて。さやさんにもモザイクをかけてください。もう全部かけときましょう。じゃあ部屋自体は押し入れを取り払って、ここ和室だったんだよもともと。そうなんですよ。だからここをもうちょっと整えたら撮影スペースを2つぐらい1階に作ろうと思ってて。これモザイクの中で動いてる私がいるわけでしょ。おもろ。で壁紙はなんかこのちょっと変な感じの
ね、おもろいボコボコ壁紙。まあ一旦ここはこんな感じで、はい、まあ、ドア可愛いよな。いや、そう、ドア可愛い。ドアはね全部このくすみブルー木っぽいドアになってますね。で何がびっくりって、はい、私ここのリフォームに何も携わっていないので、本当にそう。ドアこんななったんだみたいなそっち側の人間だった。そうなんですよ。はい。で、そしてここが一番変わりました。リビング。リビング。じゃじゃーん。じゃじゃーん。はい、これちょっとまたいろいろ物とかは変わると思うんですけど、一旦元のものをそのまま置いてあります。はい、こんな感じですね。はい。多分ビフォー見たらわかるかな、だいぶ違うんですけど。だいぶ違うね。床がまあこの明るい白っぽい感じになって、まあちょっと照明とかもね全体的に反射して明るくなりやすいので、実写系のメイン撮影スペースはここになるんじゃないかなっていう。で上にはダクトレールをめちゃめちゃ入れたので上から何でも釣れます。これはあればあるほどゲイさんが興奮するんでつけました。あればあるほど便利なんですよ。でこれ壁紙はちょっとこのくすみブルーくすみイエローみたいな、ね、いい感じのね可愛いですね。下の階共有な感じでいいよね。ね、めっちゃ可愛い。そう可愛い。でこの辺は変わらず。でもキッチンも変わったんですか？キッチンはこれちょっとパッと見リビングの黄色の壁と似てる色なんだけど、こちらなんか飛び跳ねでも大丈夫な。そう一応なんかそこの白とここの黄色は汚れが拭きやすいみたいな壁紙になってますね。でだからここのキッチン自体は変わってないんですけど、もともとついてて使い勝手も良かったので、はい、壁紙だけね、はい、そうですね。でも全然なんかさ壁紙だけ変わったら雰囲気違うよね。変わる。床と壁紙が変わって、よかったら料理しに来てください、皆さんもでね、ここで多分ね、主にこの部屋でちょっと大掛かりなセッティングとかしなきゃいけない時はこの空間でできたらいいなっていう感じですね。はいはい。何気なくみんな見ててリビングですって入ってきたじゃないですか、これ違うんですよね。もともとここがドアで、ここが廊下で、ここの壁を取っ払い、そう構造上問題のないレベルで取り払い、こういう感じになってますね。ここまでが部屋に一応なったので動線が良くなったよねっていう。みんなメンバーがこう多く撮影の時多くてもこう動きやすくなったという素晴らしいアップデートがされました。なんか面白いよね、はい、なんかこれがリフォームなんだって思ったもん。でも確かにリフォームってことを人生で初めてしたから。そうなんか壁紙をさ変えるとかならイメージちょっとつくんだけどさ、ね、ここに壁があったのを取るとかさ、あとそもそも階段下というかここに扉があって物置みたいなのがあったんだけど、ここに壁を生やし玄関の方から入れるようにするって、そうだから劇的ビフォーアフター。そうだね、本当にテレデンテケデンテンテケテケデン、匠の力でいや本当にお前を殺す。怖っ1階を終わったので2階見に行きますか。行きますか。はい。でこっち階段もね真っ白。真っ白。これもともとなんかさすごい濃いめのさ茶色だったからさ。この階段もすごい面白い構造だったんですよ。なんかここに謎の台があったりしたけど、今ちょっとこんな感じになってます。はい。いただき物ね。これリスナーさんにいただいたお花。ね。そうそう。飾り物とあと東京タワーコラボ。タワーコラボ2年分です。そうそう。これ。そうここがねちょっとね面白い。ちょっと後で今から2階でこれ多分アハ体験ですよね。いやそうそう。あれどうなってたっけみたいな。多分あんまみんなも2階見てないと思うから。ちょっと今行きますか2階。すごい。行きましょう。変わった。じゃあお2階でございます。じゃじゃん。とりあえず一旦ここに置いてます。夏目さん家の事務所がありませんかここなんか。いやそうなんかさちょっとこう今までのねお仕事で使ったパネルとかね、記念のものをね、人生こんなことないだろうからっていう気持ちがすごくてさ、もらっちゃってね、全部もらっちゃってさ嬉しくてさ。まずめっちゃ2階のでかい変化はねここなんですよ。そうここ実は吹き抜けでした。存在していなかったので。本当にここでだって多分ね完全にここがもう柵みたいになってたんだよね。そう廊下がねここまでで、でこっからこう玄関がこう見れるっていう感じだったのをいるそれってなって。そうね。だから2階の広さを優先しようと思って、ここをこういう感じにしました。でここですね。あと広いかなり大きな変化。部屋なんかぶち抜きたいですねみたいなことしれっとは言ってたんだよね。でもぶち抜けちゃったんですよね。そうなんです2部屋分をもう完全に廊下とつなげて大きな空間にしたことにより、みんなが集まった時にとか
過ごしやすい場所にできたらなと、あとなんかちょっと話し合いとかね、そういうのにも使えたらと思って、ここにもうちょっとしたら大きめのテーブルが入る予定です。テーブル来ちゃうの？じゃあそのテーブルもねちょっとね、お友達の職人さんになんか面白いものお願いしてるんで、ちょっとできたらまた紹介します。はい。ここの壁の感じは完全にうちの作業部屋と全く一緒、はい、うちの作業部屋と似てる感じね。ちょっとなんか昼間だけで今ちょっとシャッター乗せて暗い感じしてるんですけど、ここは多分もうちょっと明るくいい感じになると思います。東京タワーの、テレビのところに飾っていただいた、ちょっとこの字でいい感じに置いてます。セッティングフォトスポットです。フォトスポットです。ここのお部屋がクローゼットがすごい広くて、そういう部屋、ここの辺がクローゼットだったんだっけ？そう。なんかいろいろここもこう今まで作ってきたものとかを保管するスペースとかにしようかなと思ってますよ。であと今のところ物が増えるまではなんかこのゴロ寝できるような、ここパラちゃんがすごい気に入って、じゃあ一回パラちゃん連れてきてなんかゴロンゴロンしてましたね。今はねまだね物がね、全然ないからね、もうただただかけっこスペースになってるよね。ここでまたなんか空間が仕切れてるので、なんかねうまいこと可愛くいろいろできたらなと思って、ちょっとその決意で。ここだけゾウさん壁紙なんだけど、可愛いですね。半分ぐらい隠れてるんですね、今。ね、ちょっとなんかこう、夏目さん家とこうお仕事するって決まった方がここに来られた時に、おお夏目さん家来たなって思ってもらえる感じだったらいいな、素敵だなって。そういうちょっとある種こう会社としてみたいな、チームとしてのぽい場所みたいな。でここがちょっとね、ここもプチ変化で、ちょっと今これね視聴者さんにいただいたね、かわいいめちゃ変わった宝箱なんですけど、ここがなんか質素な感じに飾ってるんだけど、これも今仮のね置き方で、リスナーさんたちからいただいたプレゼントを飾るところも、そうこのね事務所内にね作りたいなと思ってるんだけど、でここのビフォーアフターもお見せしよう。アフター、はい、ビフォーご覧ください、どうぞ。またこれさえ落ちるところです。またさえがいなくなる。ここもね面白くて、ここだったんですよね多分。そうここまでが廊下ね。でここからこう階段の下をこう見下ろせる感じだったのを、それをもっとこっちに床を作ってここからの抜けにしました。だからこれのおかげで開放感だけ残しつつスペースもワンブロック分広がるみたいな感じになってます。ちょっとこの辺にいろいろこまごま何か置けるようなね、ちっちゃい棚でも置いたらワクワクしますねっていう話ですね。この壁、ここの壁が真っ白な理由があって、違う壁紙なんですよこれ実は。他の白と違う。他のね白はねこういうよく近くで見るとなんか塗ったっぽい系の壁紙なんだけど、こっちはねマットな感じの壁紙になってて、ゲイさんが全身墨汁つけてバンってやるために、ここに、ピチピチ記念。散る方がすごいだろうでもねここの壁紙、夏目さん家的にはめっちゃ絵描きたくなるんですけど、ここね描くとこじゃないんですよ実は。プロジェクターが映せる場所にしようかなと思って。ね、なんか会議とかでもさ、プロジェクター使ったりとかするし、なんか今日が乗った時には映画でも見れたらいいねっていう。みんなでアザラシ幼稚園見たりとかね。何ですか今日の時間、みんな疲れてると思うから、癒しの時間が必要だからね。なのでここは撮影スペースは下だけど、上は話し合ったりとか、あとはちょっと休憩して娯楽が抱きしめ合ったり、安易に飢えてるなんか2階はだから娯楽スペースみたいなものも兼ねて今後作っていければなって感じです。でこんな感じですね。ちょっと待って、これさこっちの部屋最後なんですけど、この部屋の最後行く前にテレレレレレレ、これ皆さん知ってます？トイレって言うんですけど、そうこれトイレって言うんですよ。以前ねここでダメなことが1個だけあったんです。ここ買った時から。噴射した？いや違うんです。ウォシュレットがなかったんです。そういうね。1階はあったけど2階はウォシュレットがなかったので、代わりに自我があったんです。怖っだけど自我を取り払ってウォシュレットをつけました。確かに自我あるよりウォシュレットあった方がいいもんねはい。でそしてこちら、ここかわいいお部屋
雑然としたベッドが置いてあるんですけど、あ、そうそう、ちょっとこれはまたもうちょっとちゃんとカバーとかはつけます。うちで酔いつぶれた人がまあ主にベベなんだけど酒飲んだベベが泊まる部屋です誰かが最悪、まあ、結構うちリモートで遠い人が多いから、なんかみんなで集まって翌日が休みで帰るのめんどくさいですっていう人がいたら、まあなんか泊まれるスペースとして一旦ねここしてるけど、まあ、ちょっと今後はどう使うかがマジでわからない部屋ですね、ここだけが唯一用途が全く決まってない部屋。いやでもねここねいつかさやのアトリエにしてやろうと思ってる。なるほどね。パラちゃんが大きくなってね。そうパラちゃんが大きくなって、例えば学校行きますとか幼稚園行きますって時期になったら、なるほど、まあ、確かにいいですね、出勤するって大事ってこと最近気づいた。そうだからパラちゃんが出勤したら私も出勤するみたいな、出勤するみたいな、だからそういう場所に私がここから変えていく。なるほど。ここでおしゃれなカフェみたいにこう上からいっぱいドライフラワー下げるみたいなでよく見たら1本だけ蓬莱人参みたいなのが刺さっててお実益を兼ねてるみたいな自然漢方があるみたいなそう疲れたらここからブチッてきてって食べるRPG の回復の仕方だから夏目さんちが今後どういう風に活動を続けていくかは本当に読めないんだけど、とりあえずそのパラちゃんの成長とともになんか変化はしそうだから、まあ、そういう意味でこの事務所というか、ここが新しくまたいろいろと変えながら、こう行ったり来たりしながら今後やっていこうかなっていう感じですね。ね、すごいよね。なんかここもね、和室だったの。いやそうね、ここも和室だったね。そうで今ベッドが置かれてるところは、押し入れでこんなに変わっちまって。とにかく押し入れを取り払ってなんか広くするっていう手法で今回広げてる場所が多いから。いやそうね。ただね結構おすすめですよこれ。なんか結局さ収納って置くじゃん。棚として置いても可愛いからさ、ここあんまり事務所だからもう開き直ってる部分は結構多いから。確かにもうとにかく広くしようっていうね、広く面白い構造にしようでやってったので。いやでもさやさんね、ゲンさんに口酸っぱく言ってるんですよ。口酸っぱく言ってることが、小上がりの畳に憧れています。あ、そう、小上がりの畳をね、さやがここに作りたいって言って、ここね。そう本当はその夏目さんち本当はここが小上がりの畳だったらどうみたいなこと言ってたんだけど、そうなんかさこんぐらいでさ、こんぐらいでなんかチュッて乗ってさ、ほうってするところがあったらいいなって絶対ここに置いても使わなくなって物置になるよねって話をその業者の人と言って、結構以前の事例、お客様でも小上がりの畳を作って何かのタイミングで訪問させていただいた時に物置になってて悲しかったって言ってたんで、結構ありがちだと思う。ここは結構なると思うから。私の友達の実家もなってた。そういうことでも憧れは捨てきれない。まあだからどっかで自分のね、自分のこう物置に絶対にしないぞという人間性が出来上がってから作りましょう。すごい、そこからすごい。そうでまず人間性リフォームするとこからだから。でもまずゲンさんから小上がりの畳に変えていくしかないな。どういうこと夫を小上がりの畳に変える。小上がりの畳って単語何なのって感じになってきてたんだ。はい、ということでこんな感じですか。いやそうだね。じゃあ一回下に降りて。下の方がいいか。さあ戻ってきましたけど、帰ってきましたけど、というわけで皆さんいかがでしたか。なんでキッチンで終わるの突然キッチンで終わる。一番変わってねえ。しかも一番変わってねえとこまあということで夏目さんちね、これから半々というかいつも通りの撮影はもちろんいつもの見慣れた手元だったり、夏目さんちは壁の後ろで撮るっていうのはね引き続き全然あるんですけど、ちょっといっぱいやりたい楽しそうなアートチャレンジがいっぱいあるんですよ。それをここでいっぱい撮っていきたいので、皆さんそれを楽しみにしていただければと思います。大掛かりだよ。であとはね夏目さんちだったり、あとはシーナッツの方でもね、この辺でいろいろ動画が撮られていくと思うので、これからもよろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。住所の方は後ほど概要欄に書いておきますのでね、ぜひ遊びに来ていただける。新しすぎるでしょ住所公開新しいね。えお腹すいた。とりあえず冷凍庫にアイスがいっぱい入ってます。そうだそうだよ、そうじゃんそうじゃん。そうだよ。アイスでも食べて帰りますか。本当にお腹すいた。でも今日そばの気分なんだよね。すごい真面目な顔してる。じゃあそばね。